では、この装備内容で合計の乗り出し価格は一体いくらになったのかと言いますと、はいどうも、ゆちチャンネルです。今回はレクサスとトヨタの兄弟車とも言うべきこの大人気 SUV を徹底比較していきたいと思います。早速なんですが、今回比較する車両はこちら。レクサス NX とトヨタハリアーを比較していきたいと思います。なんですが、ぶっちゃけ両車両の価格差にはかなりの開きがありますので、クラウンスポーツが発売されてしまった今、今回の比較検証動画にそこまで需要はないんじゃないかなと一瞬考えてしまったんですが、いや、それでも NX を変えるだけの予算はあるんだけど、ハリアーの内外装も好きなんだよねっていう方は少なからずいるだろうと思いまして、今回検証することにしました。80ハリアーは今年で発売から5年目が経過しようとしてまして、そろそろフルモデルチェンジするんじゃないかと巷では噂されてたりします。新型 NX も発売から早4年が経過しようとしてまして、度重なる改良を経てお互いにモデル成熟期に入った感さえあります。それで今回比較する上でお互いにどのグレードで比較検討しようか結構ね迷ったんですけど、ハリアー自体がスポーツ系 SUV というよりかはラグジュアリー系 SUV の特色の方が強い車両だなと感じましたので、今回はお互いにラグジュアリーグレードで比較していきたいと思います。またパワトレに関しては売れ線グレードでもあるハイブリッドとしてます。ということで今回比較する両モデルはこちら。レクサス NX350H バージョン L とトヨタハリアー Z レザーパッケージでやっていきたいと思います。ちなみに今回の比較はカタログ上で比較した内容となってますので、もしかすると実車ベースとかだと装備や内容に一部違いがあるかもしれないですが、そのあたりは多めに見てもらえると幸いです。また駆動方式はお互いに肉モデルでの比較となってます。エクステリアデザインや内装のデザインに関しては個人個人の好みで選んでもらえばいいかと思いますので、基本的に今回は価格、機能面、また装備内容重視で比較していきたいと思います。ってことで今回比較する内容はこちら。1つ目、車両本体価格の違い。2つ目、エンジンスペックと車両サイズの違い。3つ目、内外装の標準装備の違い。4つ目、運転支援予防安全装備の違い。5つ目、選べるメーカーオプションの違い。最後6つ目、同程度のオプションを装着した際の乗り出し価格の違いと、以上6つの項目別で比較していきたいと思います。もちろん購入しやすい価格は圧倒的にハリアーだと思ってらっしゃる方がね、もう大多数かと思います。クラウンスポーツが発売される前までは比較されることも多かった両車両なんですが、実際車両価格以外の標準装備の内容ですとか選べるオプションにどんな違いがあるのか、それを知ることによってさらに納得した車選びができるのではないのかなと私自身考えております。それでは NX とハリアー大人気 SUV 徹底比較やっていきましょう。まずは1つ目、車両本体価格について見ていきます。レクサス NX350H バージョン L の車両本体価格はというと637万6000円となっております。一方、ハリアー Z レザーパッケージの車両本体価格はというと492万8000円となっております。両車両の金額差はなんとですね144万8000円もの差があることが分かりました。これはね、結構な金額差ですよね。圧倒的にハリアーがお値打ちに感じてしまう価格差だと思います。さて、この大幅な金額差で実際の装備内容やエンジンスペック、はたまた最終の乗り出し価格差に至っては、実際どの程度のものとなるのか、皆さんと一緒にね、確認していきたいと思います。続いて2つ目、エンジンスペックに関してです。NX もハリアーも 2.5 リッターと駆動用バッテリーの組み合わせとなっていまして、同じ型式のエンジン、そして同じハイブリッドシステム THS2 を積んでいるんですが、駆動用モーターの型式とかそのスペックにはね、明確な違いが見られます。まず NX のエンジン単体の最高出力は190馬力、一方ハリアーは178馬力となっています。また最大トルクも NX の方が若干上回ってます。しかし、そのトルクを最大限発揮するための回転数の領域に至っては、ハリアーでは3600回転からと、日常域で高いトルク性能を発揮できるよう設定されているようです。
またフロントモーターの最高出力は NX の最高出力が182馬力となっているのに対し、ハリアーでは120馬力にとどまってます。気になるシステム最高出力は NX が243馬力なのに対し、ハリアーでは218馬力となってます。ですので NX の方がよりハイチューンなね設定となっていることがわかるかなと思います。それではこのままね経済性の方も見ていきたいと思います。NX の燃料は廃浴仕様でカタログ値 WLTC モードでリッター 20.9 なのに対し、ハリアーでは燃料が嬉しいレギュラーガソリン仕様、燃費はリッター 22.3 と経済面ではハリアーに軍配が上がります。それ以外でもサスペンションやブレーキなど細かな違いがありますので、詳細はテロップにて確認していただければと思います。では続いてお互いの車両サイズについても確認していきましょう。お互いにミドルクラス SUV に分類されますので、両車両ともに似たようなサイズ感となってます。詳しい車両サイズはテロップにて確認していただきたいんですが、簡単に言ってしまえば全長はハリアーの方が大きく、全幅は NX の方が幅広といった感じです。なんですが、車両サイズ自体はもうほぼほぼ同サイズと言っていいかと思います。最小回転半径についても 0.1 メートルの差しかありませんので、もうほぼほぼ差はないと言っていいかと思います。もちろんどちらの車両も DRS 後輪ソーダは装備されておりません。続いて3つ目、外装内装標準装備の違いについて見ていきたいと思います。まずボディカラーについてですが、両車両ともに気をつけていただきたいことがいくつかあります。NX は現在優勝カラーを含めると全部で9色の中から選ぶことが可能となっているんですが、5月13日以降からは NX 一部改良の影響で全部で8色のボディカラーへ変更となります。ソニッククォーツが廃止となって代わりにホワイトノーバガラスフレークへ変更されます。212ブラックが廃止となって黒系カラーを選べるのはグラファイトブラックガラスフレーク1本へ縮小されます。またマダーレッドも廃止となってきます。この点だけ注意が必要かなと思います。続いてハリアーですが、選べるボディカラーは全部で7色から選択可能となってます。しかしながらホワイトパールとブラックパール、そしてレッドマイカ、この3つのカラーだけはメーカーオプション設定となっていますので注意が必要です。各ボディ色のオプション価格はご覧の通りとなっております。人気のパール色は白黒問わず別途費用負担が発生しますので、ここはね注意が必要ですね。続いて外装装備に関してですが、ここは NX もハリアーも基本的な部分はお互い全て標準装備となっています。アダプティブヘッドライト、LED フォグ、フロント席、窓ガラスも遮音ガラスを採用。その他灯火類は全て LED 仕様となってます。違いがあるとすれば NX にはコーナリングランプが標準装備されることとタイヤサイズですね。あとルーフ装備の違いとなってきます。NX が20インチランフラットタイヤとノーマルタイヤの両方が選べるのに対し、ハリアーでは19インチノーマルタイヤしか選べない仕様となっております。ルーフ系装備については NX ではムーンルーフ、パノラマルーフと2つのメーカーオプションが設定されてるんですが、ハリアーの方ではパノラマルーフの設定しか用意されてません。また NX のルーフは開閉チルト両方が可能となってるんですけど、ハリアーでは調光機能が付加されている代わりに開閉チルトともにできない仕様となってますので、このあたりは注意がいるかなと思います。それでは続いて内装装備の違いについて見ていきましょう。まず選べる内装カラーについてですが、 NX ではソリスホワイト、ブラック、ダークローズ、ヘーゼルと4つの内装カラーから選ぶことが可能となってまして、ソリスホワイトとヘーゼルに関してはピラーですとかバイザー、ルーフライニングまで全て同じ内装色にすることができます。一方ハリアーではブラックとブラウン、この2色から選択可能となってきます。ではここからは NX とハリアーで大きく異なる主要装備の違いについて見ていきたいと思います。まずは1つ目、フル液晶メーターが採用されているのはハリアーだけだという違いです。NX では未だに8インチ液晶にとどまってるんですが、ハリアーでは2022年の改良でフル液晶メーターがねついに採用されました。ここは断然ハリアーの方が先を行ってる感が見て取れますね。
2つ目、ナビ画面サイズは NX の方が大きいということです。NX では14インチ大型ディスプレイナビプラスとなりますが、ハリアーの方では 12.3 インチディスプレイオーディオプラスが採用されてます。別にね、12.3 インチでも日常使用では十分なんですが、NX の一回り大きい14インチナビっていうのは、やはり乗り込んだ時の存在感っていうのがもう圧倒的だと思います。3つ目は、アンビエントライトの色変更が可能なのは NX だけだということです。NX では50色のマルチカラーから好みの色を選択できるんですが、ハリアーのアンビエントライトでは基本クリアブルーのみとなってきます。4つ目は NX ではオプション相当のものがハリアーの方では標準装備となっている点です。例えて言うならデジタルインナーミラーとか照明付きフロントドアスカッフプレート、 JBL プレミアムサウンドシステム、これらの装備がハリアー Z レザーパッケージでは全て標準で装備されてます。5つ目は逆にですね、 NX にしか設定がない装備があるということです。NX350H バージョン L にしか設定がない装備としては、鉱石シートヒーターおよび電動格納シートとなります。ハリアーの方だと鉱石シートヒーターは PHEV 専用装備となってますし、格納シートのオプションとかもありません。またパノラミックビューモニター ITS コネクトについても NX では標準装備となっているんですが、ハリアーの方ではオプション設定となっている点についても違いが見られます。それ以外の快適装備、本革シート、本革巻きステアリング、シートヒーターおよびベンチレーション、ハンドルヒーター、電動テレスコチルト、左右独立フルオートエアコン、ヘッドアップディスプレイ、ドライブモードセレクターとかはですね、両車両ともに標準で装備されています。ただクライメートコンシェルジュ機能は NX にしか装備されてないようですね。続いて4つ目、安全装備の違いに関してです。結論ですね、安全装備については NX に軍配が上がってきます。NX にしか設定がない予防安全装備としては、リモート駐車機能付きアドバンストパーク、プリクラッシュセーフティも最新のものとなってます。発信遅れ告知、緊急時操舵支援、フロントクロストラフィックアラート、レーンチェンジアシスト、そしてね、これが一番でかいと思うんですが、プロアクティブドライビングアシストがハリアーには装備されてないんですよね。ここがね、一番大きな予防安全装備での違いとなってくるかと思います。今お伝えした機能以外では両車両ともに同じように設定されてます。続いて5つ目、選べるメーカーオプション設定についてですが、これはね、先ほども少し触れたんですが、 NX とハリアーとでは標準で設定されているメーカーオプションに違いが見られます。一応分かりやすいように比較表をご用意しました。ご覧の通り、ボディカラーですとか内外装装備に関して一部標準装備になっていたり、価格の違いなどが見られます。詳細が気になる方は該当車両のホームページぜひね、チェックしてみて確認してください。それでは最後、皆さんが一番気になるであろう6つ目、両車両の乗り出し価格差についてもチェックしていきたいと思います。前提条件としまして、両車両なるべく同じとなるように同程度のメーカーオプションを装着してシミュレーションを行いました。まずは NX350H バージョン L に装着したオプションはこちらとなります。パノラマルーフ、置くだけ充電、純正フロアマット、デジタルインナーミラー、ドライブレコーダーとなります。ではこの装備内容で合計の乗り出し価格は一体いくらになったのかと言いますと、合計690万6580円という結果となりました。やはりね、なかなかの金額となりましたね。それでは続いてですね、ハリアー Z レザーパッケージなんですが、装着したオプションはご覧の通りとなっております。ブラックパール優勝カラー、超高パノラマルーフ、フロアマット、トノカバー、ITS コネクト、置くだけ充電、パノラミックビューモニターとなります。ではこの装備内容で合計の乗り出し価格は一体いくらになったのかと言いますと、合計550万8150円という結果となりました。両車両の乗り出し価格差は約139万8430円という結果となっております。価格差約140万ほどという結果になってしまいましたね。やはり当初の車両本体価格差144万円という金額はオプションを同程度にしたとしても縮めることは叶いませんでした。
なんですが、今回のシミュレーションでは装着したオプションをほぼメーカーオプションに厳選して同程度に調整しましたので、このような結果となったんですが、ハリアーのオプション設定には結構細かなオプションがたくさん用意されてます。例えばリバース連動ドアミラーですとか、ラゲッジルームの LED 化、はたまた NX と同じサイズの20インチアルミへのインチアップ。しかもトヨタとレクサスではフロアマットの価格自体も倍以上のお値段となってきます。もっと言えばレクサスではマイレクサスアプリですとかオペレーターサービスなどの G リンク使用料金が3年間無料となってまして、3年で3回受けられるレクサスケアメンテナンスプログラムの料金も車両本体価格に入ってます。ですので厳密に同程度の内外装になるようにメーカーおよびディーラーオプションを装着した上で、それ以外の付帯サービスも考慮したとするなら、おそらく両車両の乗り出し価格差は約100万円ほどの価格差になってくるんじゃないかなと思います。ただ今回の比較は元々の標準装備に対しての乗り出し価格差という点で検討してますので、両車両のいいところと悪いところ、お互いにそれも含めた上での乗り出し価格差となってます。その点だけね、誤解のないようお願いします。なるほど。あくまでも NX とハリアー、お互いハイブリッドモデルのおおよその価格差っていうのは、このぐらいになるんだなぁと、そのぐらいの感覚で思っていただけたらなと思います。ということで、結果 NX350H バージョン L とハリアー Z レザーパッケージの乗り出し価格差は約140万ほどあるという結果となりました。皆さんはこの価格差でどちらを購入しようと思いますか？お互いにいい点と悪い点、いろいろとね、見えてきたように感じます。ハリアーでは NX と比べると圧倒的に購入しやすい価格帯でありながら、フル液晶メーターを標準で装備してます。なんですが、先進の予防安全装備では少し遅れをとってしまっている感が見て取れます。一方 NX ではハイチューンなエンジン、バージョン L ならではの快適装備がてんこ盛りな仕様、そして先進予防安全装備が設定されてます。なんですが、その乗り出し価格っていうのはやはりベリーエクスペンシブなね、価格となってきます。そしてハリアーはモデル末期の可能性もありますので、値引きなんかもね、多少は期待できるかもしれないんですが、レクサスでは基本値引きっていうのを行ってません。両車両リセールもそこまで悪くないモデル、グレードだと思いますので、購入の決め手となるポイントっていうのは、この動画をご覧になっている皆さんの感性、そしてどこに重きを置いてこだわりを持って愛車選びをするのか、それ次第といったところになるんじゃないかなと思います。今回の動画が皆さんのより良い車選びのお役に立てれば幸いです。長くなってしまいましたが、最後までご視聴いただきありがとうございます。当チャンネルはレクサス好きが運営するレクサスファンチャンネルとなっております。レクサス好きの方、そして車好きの方はぜひチャンネル登録といいねで今後も応援よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。